はじめまして、おはようございます。ふめいです。今回も始めていきましょう。さて、今回は、なんだっけ？とりあえず、鍵も消費したいけど、キーアイテム。と、この、チキンクレストを一旦はめてきましょう。もうアイテムボックスも10個しか入れられないみたいなんで、まずこれを消費してきましょう。このまま直でいけたっけ？いけましたね。ここには犬が装備品は？ああ、そっか、水鉄砲。はい。スルーしていけるかな？広いからいけそうな気もするけれど。あっち狭いな。どうしようか。こっち来てくれないかな。お、気づいた。その動きやめい。倒しますか。これは一回気づけば、こっちにムワドドドド向かってきてくれるはずなので、そこを狙い撃つ。4発ですか。と、組み合わせでいいのかな。あ、はい。ん？え、移動するのこれ。うまいけれど。さてと、これだ。何かをはめられそうなくぼみがあるのだ。チキンクレストを使う。はい。さてさて、説明書によると、これ敵は倒しても一時的にこう気絶するだけで、マップ移動したらなのかな？何か復活するみたいなこと書いてあったような気がするんですが、いかがでしょうか？どうよ。そんなことはない。一定時間なのかな？ん？どこだ？さて、ここやりましたっけ？多分まだですよね。ゆりかごから天国まで。これが絵のタイトルみたいなのだ。随分直接的な表現になりましたけど。すべてを投げ出し、バカになった中年男性の絵だ。幸せそうな笑顔なのだ。やっぱりバカが一番なのだ。元気いっぱいの赤ちゃんが生まれた絵だ。とっても可愛い男の子なのだ。まずはこれですね。必死に勉強をしている青年の絵だ。とっても頑張ってるのだ。すごいのだ。次は少年ですよね。漫画を読んで笑っている少年の絵だ。僕も漫画大好きなのだ。
で、赤ん坊から少年、青年、次が、なんだっけ、老人っぽいからこれ最後かな。バリバリ働いている若き社会人の絵だ。なんだか大変そうなのだ。無理は良くないのだ。ほい。で、その次に中年ですね。で、最後に、ニコニコと楽しそうに微笑んでいる老人の絵だ。こっちまで幸せになる穏やかな笑顔なのだ。ほい。人生を終え、安らかに眠る老人の絵だ。きっと幸せな一生だったのだ。ほい。ポーククレスト。じゃあこっちもはめてきちゃいましょさて、これで残りあと2つ。チキンクレストどこで取りましたっけ？心当たりを片っ端から行けばいいんですね。今さっきそこで1個取って、ガスの部屋で1つ。どこだっけ？まあいいや。違うな、こっちから行った方がいいわけか。多分ね、多分だよ。確かここで、あ、違う、ここまだ来てない。じゃあここで一つ取れるな。まずこっちからか。で、次。で、これをポンと。はい。あの穴を塞がないと、こう毒ガスが漏れてくるわけですね。ラムクレスト。まあ正直、毒ガス漏れてくるとどんな反応を示すかも気にはなりますけどね。押してみますか。特に反応ないですね。できれば通路の端っこにでも行ってほしいな。いや、回避できたからいいや。おっとー。ちょ、しまった。残り1個はこっちか。空きは2つある。このまま行こう。ああ、さっき食らってたからな。どうだ、普通か。まあいいな。オッケーオッケー、大丈夫です。昆布欲しいけど、どうしよう。後でいいか。後でいいや。イベントが起こらないの、ここ。あ、こっち側？あ、人が倒れているのだ。角刈りくんなのだ。
角刈りくん、しっかりするのだ。角刈りくん。うう、ダメだ、死んでるのだ。ひどい顔色なのだ。一体何があったのだ。結成イベントは起こらないんですね。角刈りくんの死体、ひどい顔色なのだ。やっぱ持ってますよね。そこら辺は、そこら辺はしっかりしてるのね。さてどうしようかな。あいつ向かってきてるな。こっち行くべきか。とりあえず鍵。エビか。せっかくあいつがこっちに来たから今のうちにここ探索。暗いな。ライターとか必要？必要そうだな。このろうそく、火がついてないのだ。ライターとかどこにあるっけ？うん、暗くてよく見えないのだ。あ、そっか、鍵って。おう！なんだその不意打ち。アホナちゃんが、アホナちゃんが。やばい。取る。どうしよっかな、昆布な。まだいっか。どこ行けばいいっけ？なんだっけ、あの、あれだ、あれだ、どれだ、それだ。ちょっと。しまった。イヤホンが。よいしょ。さて。ここって開けた。不思議な形なのだ。前来たっけ、ここ。記憶にない。覚えてない。あ、来たな。見覚えあるぞ、この倒れ方。というわけで、こっちはいいね。いいですね。なので、まずは食堂かな。今持ってる鍵で向こう開くっけ。とりあえずこれ持ってくか。入れは。ここかな。お、行きましょう。ん、お、はい、一個開きました。やったね。あ、開いたって、アイテム欄がね。へぇ、ここはバネ七顔と七の香り。くんくん、大人の匂いなんてしないのだ。もうバカブクと言ったらお子様ね。誰、そこにいるのは。ん、アホナちゃん、今何か言った？私じゃない、今の子に聞き覚え。やっぱりバカボン君にアホナちゃん。ウグイスちゃんなのだ。
変な化け物が現れて追いかけてくるから、ここに逃げて中から鍵をかけたの。同じ班の三角くんとミニマツくん、それから引率の秘密先生とはぐれちゃったんだけど、あなたたち会わなかった？ミニマツくんは。なに、どうしたの？ミニマツくんはゾンビに殺されてしまったのだ。何よそれ、やばすぎじゃない。ウグイスちゃんの話によると、オクタンクラスメイトン200段迷い込んでるみたいに。誰かいないか探しに行きましょうよ。わかったのだ。ウグイスちゃんも一緒に行くのだ。ゾンビがいる場所を歩き回るなんて嫌よ。私はここで待ってるわ。二人で行ってきて。時間がないのに、バカボン君、私たち行きましょう。ゾンビがいる場所を歩き回るなんて絶対嫌よ。他の人のことは心配だけど、私はここから動かないわよ。さてさて。お、あれもしかして。玉か。奥にお酒がいっぱい並んでいるのだ。お酒よりも手前のこれ。これね。玉も十分集まってきてますしね。はい、額。取ります。楽譜。調べる。音符がたくさん並んでいるのだ。難しそうな曲が書かれた楽譜。はい。入れ歯って調べましたっけ？初めて取ったんだっけ？一体誰の入れ歯なのだ？あ、インクリボン持ってきちゃってる。アイテム欄が 無駄に圧迫されてた。今見つけたの楽譜でしょ？私、聞いてみたいわ。誰か弾いてみて。私よりマーク先生。ん？ 私はね。うまそうな顔してめちゃくちゃ下手くそなのだ。私ピアノなんて弾いたことないのもん。じゃあなんで名乗り出たのだ？もう他にだ、ん？誰か他に弾ける人はいないの？おっちゃまのアホよくんならもしかしたら。アホやくんは物置で待ってるのだ。じゃあアホやくんを呼んできて。めんどくさいのだ。だって素敵な音楽を聴いたらこの不安な気持ちが癒されるんじゃないかしら。うすん、ねえ、お願い。あからさまな嘘泣きなのだ。しょうがないわね。クラス委員としてはほたけないわ。アホヤ君を呼びに来ましゅ。ゾンビと女の子の涙は怖いのだ。こんな陰気な館にいるとなんだか落ち込んじゃうけど、美しい音楽を聴いたら心が癒されると思うの。ああ、早く癒されたいわ。しょうがないね。行ってきますか。ここだっけ？
お、素通りできた。おー、狭い狭い狭い。狭し。ん？あれ？よいしょ。来たぜ。早くちょっと来てほしいの。なんだよ、俺様、こう、のんびりしてたのに。ウグイスちゃんがバーで待ってるのだ。うん、ウグイスもいたのか。ねえ、ハイヤー君はピアノ弾けやばいね。当然だろ、俺様は大変な息子だぞ。ピアノなんて遊びしない、つうか、夜食前だぞ。まあ、それならぜひ聞かせて。ウグイスちゃんも喜ぶわ。シャミでも、俺様のピアノをきっちびるなよ。バカしか言いやすくていいわね。何か言ったか。うん、なんでもない、さあ行きましょう。はや、ほやが仲間になりました。ステータスは？え、そのままなの？マジですか？まあ、とりあえず。昆布2つどうしよっかな。とりあえずインクリボン。あ、でも前回2つあるか。1個使っちゃってもいいな。昆布置いてくか。うん、とりあえずこれでいいかな。うん、はい。まずは、いや、もう一発ぐらいは平気そうだし、あくまで予備として持っていきますか。予備、保険、念のための保険ってやつですね。いや、保険は大事ですよ。 これはよくよくよく襲われなかったな今。来たぜ。グイス、マダスだ。アホヤ君、早く素敵な演奏で私を癒して。よし、俺様の演奏を聴かせてやるぜ。掛け声はいいからさっさと弾くのだ。うるさい、黙って聞け。ん？なんか怪しいぞ。だだバカボン。なんとも微妙な演奏なのだ。どこが綺麗な演奏よ。うせるさい、ちょっと禁止しただけだ。わすま、ここ練習してくるか。ん？ここで練習してるか。お前ら他のやつらいないか探してこい。しゃあねえわね、行きましょう、バカボン君。やっぱりアホヤ君は下手くそなのだ。うるさいバカボン。この館に他のやつもうまいこと読んでないか探し来い。セリフ変わらないんだね。もう目の前でこんなへったくそな曲を聴かされてるのに、セリフ変わらないんだね。さて、バイオハザードと同じなら多分ホールあたりまで行けば練習が終わってると思うのですが、いかがでしょうか。そんじゃまあ、ん？ひ、ひー。
う、危なかったじ。犬に食われるところだったじ。これはバイオハザードにはなかった展開。あ、中地先生なのだ。いや、君たち無事だったじ。中地先生こそ今頃犬に食べられてると思ってたのだ。オリエンテーリング中にみんながいなくなって、僕は必死で探してたんだじ。そうしたら犬に襲われて危なかったじ。中地先生大変なのだ。この館にゾンビがいるんです。とにかく助けを呼んでほしいのだ。わかったじ。学校に電話するじ。あれ？あれれ？県外で電話がかけられないじ。ガガーン。やっぱり中地先生は役立たずなのだ。とほほ。ところで君たちの他に誰かいるじ？アホヤ君とウグイスちゃんが向こうの部屋にいるのだ。彼女は秘密先生と一緒だったそうですが、隠れてどこにいるか分からないそうです。秘密先生、秘密先生もこの館に？愛しの秘密先生、どこにいるじ？落ち着いてください、長地先生。ごめんじ。先生なのに生徒に怒られてるのだ。とにかく僕も一緒に行くじ。アホヤ君たちと合流して脱出方法を探すじ。それじゃアホヤ君たちが待ってるところに戻るのだ。仲間の入れ替えとかあるんですかね。あんまりこうメンツが増えすぎると表示しきれ、もしかして伸びるのかなあれ。もう4人で勘弁してほしいですよ。足手まといなだけですからね。アホヤ君、ウグイスちゃん無事だったじ。中地先生、迎えに来てくれたんか。お家に帰れるのね。残念だけど、先生も逃げ込んできたじ。ガク。でも、先生が必ずなんとかするじ。それじゃ、秘密先生を探してくるじ。君たちはここで待っているじ。本当は怖いけど、恋人の秘密先生のためならそうも言ってられないじ。秘密先生待っててじ。中地先生行っちゃったのだ。おいバカバン、すぬことよりオーラさんピアノ聴かせているぜ。あんな下手くそなピアノノーサンキューなのだ。なんだよ、いいから聞けって。すごい美しい音色だわ、アホヤくん。で、今褒めてるってことは、今初めて成功したのではという疑問が。俺様は本気を出すべ、このものだぜ。にしし、僕たちがいない間に必死で練習してたのだ。うるさいぞ、バカボン。てあれ。わ、あんなところに、開いたのだ。
違う、あんなところが開いたのだ。この仕掛けを塗って、この役立つ方向にも秘密がありそうね。ふふふ、まだ白くなってきたら調査の仕掛けがあるわね。でも、中地先生はここにいろって言ってたのだ。ここ事件のニュースは、真相究明して、ほどするのじゃなり通すの義務よ。おい、おらせめいかないからな。私もよ、面倒だし、ここで待ってるわ。行くよ、バーゴン君、頑張りましょう。僕も行かなきゃダメ。婚約と言ったのなんだ。ピアノ弾いたら隠し扉が開くなんて。朝廷のおら様家だって、このアホな仕掛けを作ってないぞ。ああ、ただ遠足に来ただけなのに、どうしてこんな目に遭わなきゃいけないの。これ実は昆布とかないですか。金の入れ歯、はい。壁が元に戻って出られなくなったのだ。外の人もう一回演奏してくれたりしないんですかね。金の入れ歯、ピカピカと輝く金の入れ歯なのだ。食堂にあるのと同じ鏡像、鏡像なのだ。鏡像？まあいいや。はい。では行きましょう。みんな無反応ですか？セリフすら変わってない。こちとら一度閉じ込められたってのに。まあいいや。さてさて、では金の入れ歯をはめて、多分鍵ですよね。おっとっと。はい。どこかで何か動く音がしたのだ。さてさて、いただきます。さてこれはエビかな。館のどこかの扉を開ける鍵、エビの形をしてる鍵なのだ。マップ、まだ開けてない場所は？2階。ああ、あそことかも全然開けてないのか。あ、エビの鍵ってもしかしてそこか。ああ、っていうか確かさっきエビとか言ってたな。右下のところ？多分あそこですね。まあこの時計、さっきの位置から横に動いてるのだ。まあ時間的にもあれですかね。今回はセーブして次回行ってみますか。場所的にはこっち？鍵だけ開けてきますか。そうすれば鍵消費、多分あそこ一箇所だけなはず。はいはい。
はい、これで消費完了。次回ライターも持ってきますか。ライター持ってたっけ？ライター持ってたっけ？あれ？ロロロロロロロー、あう。大丈夫？大丈夫？危険か。じゃあ使うか。はい、絆をスプレー。やった、元気いっぱいになったのだ。おお、あっちドア開かないっけ。お、ワクワク。お、やったぜ。やっぱいるよね。あ、しかもど真ん中にいるか。これでアイテム欄の空きって5個か。いいね。ん？これなんだっけ？調合した昆布。そんなもん持ってたっけ？あ、3つ混ぜたのか。はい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 。これもったいないからしまっちゃおうね。どんどんしまっちゃおうに。この水槽、重くて動かせそうにないのだ。きれいに整頓されているのだ。研究員の遺書。研究員の遺書。愛するメチャコへ、ジューン3 2000X6。この手紙が届いたということは、僕にとって喜ばしいことであり、そして悲しむべきことでもある。メチャコ、どうか落ち着いてこの手紙を読んでほしい。僕はある製薬会社の研究所にスカウトされ、そこに移った。実は先月、その研究所で事故が起こって、研究中のウイルスが漏れ出してしまったんだ。でも心配はしなかった。危険なウイルスではない。むしろ幸せになるはずだった。最初の変化はこうだ。流行っていた水鉄砲の打ち合いで、肌に痛みを感じたり、一時的にショック状態に陥るやつが続出した。今では感染した同僚たちは誰も笑わず、廊下をふらふらと歩き回っているだけだ。僕の渾身のギャグ、お疲れ様んさにも反応しないで、今も何人かが僕の部屋のドアを叩いている。これはスイーツじゃなくておかしい。彼らの瞳はバカ特有のキラキラした輝きがない。もしかするとあのウイルスは人間の脳からバカゆえの人間らしさや笑いも喜びも永久に消し去ってしまうのだろうか。君が笑ってくれた僕のギャグ、お待たせニョリータでも笑わないなんて。聞いてくれ、僕は今感染している。あらゆる手を尽くしてみたが、症状の進行を数日遅らせるのがやっとなんだ。ギャグを日に日に忘れていくのが僕には耐えられない。だからこのままギャグも言えない生ける屍になるより安らかな死を選んだ。僕は二度と覚めることのない眠りについているだろう。それでは聞いてください、僕の最後のギャグを。おやすみんみんゼミ。君とギャグを永遠に愛する、愚かは常を。この人、ギャグに命をかけているのだ。僕も見習いたいのだ。さてと、どこかにスイッチがあるはず。白衣や荷物が置いてあるのだ。やったぜ。多分あれかな。はい。ほんとこの仕掛け謎よね。
あ、なるほど。あちあち。理解いたしました。つまりは、これをどけての、こうですね。ショット水玉弾。水玉弾。はい。やったぜ。3つか。いけるかな。隣の部屋も行ってきましょう。お、ライターここか。来てよかった。ここらへん、この引き出し鍵がかかってて開かないのだ。お、これはレッド昆布ではないですか。やったぜ。さてあとはこっちもショット水玉弾。はい。かな、多分役に立ちそうなものは見つからないのだ。じゃあここら辺はもういいですね。鹿の剥製がいっぱいあるのだ。さてさて、では今度こそセーブして終了といたしましょう。ゆへー、うん、あいつ何気邪魔よね。あ、しまった。待って。体力チェック。元気。普通。よし、オッケー。じゃあ、アイテム整理。まずは、ショット水玉弾を合わせ、あ、クレストだけ置いてこようかな。とりあえずこれを預けちゃっての、前回1個作ってインクリ、組み合わせ、はい、前回なんだっけこれ、あ、机の鍵持ってんじゃん。机の鍵持ってた。なんで持ってたんだっけ。まあいいや。どうしよっかな。さっきの部屋もう一回行く？うん、それもそれでめんどくさいな。あ、とりあえずこれか。組み合わせ。はい。ポン。こうしてみると割とアイテム欄空きあるな。どうしよっかな。回復アイテムも弾もだいぶ余裕があるし、試しに開けに行ってみてもいいかな。このクレストをはめに行くのと、さっきの机を開けてアイテムを回収する、それをしてから今回は終了としますか。どうせ弾いっぱいあるしな。こいつは邪魔だから倒しちゃおう。くっ、硬い。そもそもこの距離で戦うのがまずおかしいんだけどね。せっかく水鉄砲なのに。さて、ではでは、組み合わせ。はい。やっぱり入れ替わるのね。はい。さて、体力。チェック。まあ大丈夫そうだね。どっちだっけ？右だっけ？ほ。
やばい。あ、これだ。はい。何が入っている？お、グレネード水玉弾。調べる。グレネード水鉄砲用って書いてあるのだ。せや、クレスト調べてないですね。羊の形が刻まれているのだ。羊のレリーフになっているクレスト相手。あ、ライターも調べてないか。古びたライター。古いライターだけどまだ使えるのだ。では行きますか。とっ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 と。しかし死体が消えないってのがな、ほんと復活してきそうな、この感じ、雰囲気をこう醸し出してますよね。やっぱり復活するのね。いいさ、弾いっぱいあるし、ワンちゃんは厄介だから倒しちゃる。かかって禁止合い。ほら、あ、ちょ。はい、ポークとチキンね。まずは、組み合わせ。なるほど、玉の方を10に入れればいいんですね。そうすれば入れ替えが起こらないと。さて、では今度こそセーブ。行き過ぎた。まあいいや、こういった方が、おお、間違えた、隣だ。こういった方が安全にいけそうですよね。ゾンビの配置もリセットできますしね。というわけで、まずグレネード、なんでもってこれ、どうしよっかな。回復アイテム、空きいっぱいあるしな。もう一個持ってってもいいかな。もう一個持ってってもいいよね。ね。というわけで、こんな配置で、もうアイテムボックスも本当はもういっぱいいっぱいですからね。はい、そんなわけで今回はこれにて終了とさせていただきます。でいいんだよね。はい、というわけで、ここまでご視聴ありがとうございました。ではまた。